ちょっと普通の愚痴言っていいですか。まあ別に普通じゃなかった、ね、全部普通の愚痴なんですけど、本当の愚痴というか、あの詳しくはちょっと分かんないというか、もしかしたらなんかなんていうんですか、こう入れ違ってる部分があるかもしれないんですけど、なんでか分かんないんですけど、そのライブがオファーが来て、分かりましたってスケジュール押さえて決まったやつが連続で急にキャンセルされるっていう事態が続いてるんですけど、ありました、あれは一体本当にどうなってるんでしょうかっていう事態があって、はいはい、まあ別にね、分かんないですよ、どっちのミスかも分かんないし、ええ、何がどうミスしてるかちょっと詳しく分かんないからあれだけど、ええ、ちょっとその、おいデニス、ちょっと言うなデニスのライブで、いやいや別にいいんですけど、デニスのライブでね、仲間ですよ、デニスが呼んでくれたんでしょうけど、で、スケジュール押さえたの急にやっぱなしになりましたみたいになって、なんかデニスに面貸せやみたいなライブで、デニスになんか文句を言ってくださいみたいなライブで、まあ結局ネタはやるライブなんでしょうけど、あ、分かりましたみたいな言ったら、急になくなりましたって、いや文句言ってやむしろ今の方がって言ってまあそれはなんか行き違いとして、この間そのライブが行われたらしくて、ゲスト見たんだよ、したら東京ホテイソンだったんだよ。めっちゃリアルじゃない、なんかそのおい変えただろ東京ホテイソンに僕だから、いや分かんない誰が、それはおい、いや分かんないですよどうなってるか、まあ、デニスがやったかどうか分からないですけど、ね、それはデニスがやってない、まあデニスがやっててほしいけどむしろ、まあね、なんだろうね、あと鬼越トマホークのライブも出れなくなったんだ、今日分かったけどな、どうなってんだよ本当に、舐められたもんだよ、no。 いや、別に僕らなんて暇だからいいですけど、とはいえ一応その日は抑えているんで、そうですよ、なんかあんのかなと思って、嫌われちゃったんかな誰かがなんか多分怒ってる、吉本さんに嫌われたの、それがだから一番怖い、本当にその我々はそのデニスとかね、だからデニスがやっててほしいんで、そう、ね、吉本さんには本当にお世話になってるし、ね、本体の動きだったら怖いけんな、だからこれもその、もし本体が何かあったとしたらこちらのミスですよ、それはおそらくうちのマネージャー陣との行き違いでしかない、とは思いますんで、まあ、こちらが悪いとは思いますけど、こちらが悪いとは思いますけど、別に吉本さんは何も悪くはないけど、デニスと鬼越トマホークは後輩ですから、何か知ってる情報があれば教えてほしいというか、そうですね、ちょっとなんか最近会うこともなくて、ね、そうなんだよ、なかなか会うことがないから余計多いとも言えないし、どうなって面貸せやっていうか、いやいや、つらかせやっていうか、そう言うないや、またね、どうなったのか分かんないですけど、まあまあ、ありましたね、ただまあ、面白いけどな、東京ホテイソンになるっていう、その、リアルな感じ、リアル感、やっぱり今ね、東京ホテイソン、今東京ホテイソン、東京ホテイソン、ウエストランドよりはいいでしょうけど、まあちょっと分かんないけど、なんかあればまた呼んでいただきたいですね、せっかくなんでね、そのライブ、また今後も続けるようであれば、この話をしたいんでね、この話はまたして、だから辛かせやっていうことでね、なんか連続であった、なんかあったら怖くなっちゃって、連続であったね、いや、あれちょっともしかしたらなんかご迷惑おかけしたことがあれば、なんかしたのであればもう本当に本社の方まで行ってね、ただリアルに言うと本当にお世話になってますから、我々幕張呼んでいただいたりとか、そうですよ、吉本の劇場には結構立たせてもらって、ルミネとか立たせてもらってますから、何かしらの行き違いだとは思いますが、3回連続で急にそのなくなったので、さすがにちょっと不安になっております、我々の方がチーモンチョチュさんのライブもちょっとそういう行き違いがあったようで、ちょっと不安に思っておりますので怖いです、もしかしたらどなたかが我々がもしかしたら何かで怒らしてるのか何なのか、震えておりますから、ね、震えておりますので、ちょっと真実を知りたいん で、ね、仲のいいデニスの鬼越トマホークあたりが、情報を教えていただければ、これを見てる、皆さんはことを荒立てないように、そのそう決してね誰にも何も言わずに絶対に騒がないでくださいね、これね、そうなんだと思うだけ、タイトルもぼやっとしたやつにしますし、そうね、そうしましょう、本当不安に思ってるだけなんで、別に僕らからしたらライブに出させてもらえばありがたいですけど、タイトルはもう冬は寒いにしよう、関係ないじゃない関係ないじゃないか時期的にも違うしそれでやりますんで、ちょっとね、これは別に本当の愚痴で言っただけですから、僕が勝手にデニスとかに連絡してみて聞きゃいいだけですから、まあね、聞きますんで、話なんですけどね、またそれ報告します、杉浦さん、夏は暑いみたいなタイトルの時に、続編みたいなのを隠してね隠してやりますんで、ちょっと不安だよっていうだけで、そうなんですよ、不安だよな、単純にリアルに、怖い、怖いですからね、何もしてないと思いますし、何かの行き違いだと本当は思います、そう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 、ちょっとデニスとかに聞いてみましょう、終わりですよ平日毎日愚痴を更新しています、ぜひチャンネル登録してみてください、ウエストランド井口の愚痴アジー。